皆さんこんにちは、スタイリストの大山俊です。今回はですね、皆さんいつもと違った環境で動画をお届けしたいなと思っています。僕が今日訪れているのはですね、グローバルワーク越谷レイクタウン森店さんにですねお邪魔させていただいております。非常に広い店舗なんですが、関東でもう最大級の大きさということで、今日はこちらからですねグローバルワークさんの秋の新作の中で大人世代に似合うものを皆さんに徹底解説していきたいなと思っていますので、ぜひ楽しみにしていただければなと思っています。店舗ですね、いろいろグローバルワークさんの中でも回ってきましたが、ここ奥がもう見えないぐらいですね広くてですね、かなりの面積があるんですね。しかも最近改装されたということで、この雰囲気も含めてなんか新鮮ですよね。なんかいろいろこう鏡とかもなんかちょっとハイテクな感じになってたよとか、面白いような店舗になっているので、ここから今日は皆さんに動画をお届けできればなと思っております。ようやくですね秋らしい気候になってきたんですね。僕もちょっと前から秋物をですね皆さんにご紹介していたんですが、秋物といってもまだまだ暑いなというテンションだったんですね。ですがもうようやく今はですね涼しくなってきたので、秋服皆さんも着たいタイミングだと思うので、もう存分にご紹介できればなと思いますので、ぜひ楽しんでいただければなと思っています。じゃあ早速中行ってみましょうかね。まずはシャツからこちら並んでいますね。これアーバンシャツというものですかね。アーバンスラックスというアイテム自体が皆さんにもよくご紹介していますが、同素材を使ったシャツで、少しこうコットンとかのシャツに比べるとこうつるっとした感じで上品見えしてくれるので、このあたりもねすごく大人っぽくて似合いやすいんですよね。僕もこのシャツはですね何度か着たことありますが、非常に質感良くて気に入ってるんですよね。カラー展開結構豊富で、こういったミディアグレーっぽいものもあれば、ちょっとこうデニムライクに見えるこういったものもいい雰囲気ですね。ネイビー系のものだったらブラックのパンツでも合わせやすいので、これも使いやすそうですね。なんかカーキのオリーブのパンツとかにも合いそうですね。あとはこういったブラック、ブラックは鉄板ですね。このあたりはもう分かんなかったらセットアップで着ていただければ、それだけでもなんか綺麗に様になるかなと思うので、ブラックだとか、このダークグレーは僕個人的にすごく好きですね。上品見えしてですねシャープに見えるので、まずはちょっとこちらから着てみたいと思います。はい、実際に着てみましたがいかがでしょうか。僕は身長164センチ53キロと小柄な体型なんですが、現在 M サイズを着ています。グローバルワークさんのやっぱりこうサイズ感って、トレンド感を少し拾った形で程よくゆとりを持たせているんですね。かといってこうワイドにしすぎてしまうと、それまたなかなかこう着づらかったりするんですが、ちょうどいいですねゆとり感あって、すごくバランスがいいですね。肩のラインはですねこちらちょっとこう落ちてる感じがしますよね。このあたりが通常サイズ選んだだけでも様に見えるポイントかなと思いますね。あとは襟型は少しこう、アウターっぽくですねやや大きめにしてあって、でボックス型のシルエット、そして裾はですねストンとこう、水平に切るような形でですね、このあたりも含めてすごく羽織るだけで様になるのでバランスいいですね。このちょっとチャコールグレーの色合い、大人っぽくてすごくいいなと思うので、ぜひ皆さんにもトライしていただきたいですね。もう今の時期だと T シャツの上にさらりと着るだけで様になるし、もうちょっと季節進めばアウターを上に羽織ってしまえば春と秋と冬着れるので、3シーズンシャツかなと思うので、これは使い勝手最高に良さそうですね。続いてちょっと横にずれていきましょうかね。ここら辺はサラサマカーディガンという形で、サラサマはサラッと着るだけで上品様見えのサラサマだということなんですけども、このカーディガンもね以前ご紹介しましたが、カーディガンといえば普通こうボタンがついてるんですけど、そこがなくてですねすっきりと見えるようなこういったカーディガンになってまして、かっこいい一枚だなと思いますね。ブラックもあればネイビーですとかオリーブだとか、かなりいろんなカラバリがありますね。表面にもちょっとこう凹凸感があってですね、このあたりも肌離れが良かったりだとか、あとはこうちょっとした見え方の工夫にもなるので、なかなかバランスいい一枚ですね。これも T シャツの上にさらりと着る系ですごく使いやすいと思うので、もう秋のスタートですね。もうスタートといっても結構日が経ってるんですが、最近ようやく気温が下がってきたので、ぜひ皆さんにもチェックしていただきたいですね。個人的にはちょっとこうライトグレーっぽいような色なんですかね、この色が爽やかですごくいいなと思いますね。せっかくなんでこちらも羽織ってみたいと思います。
はい、実際に着てみましたがいかがでしょうか。まあ、爽やかな色ですね。ライトグレーなんですがちょっとこうブルーみがかっていて、この曖昧な色の雰囲気がすごく爽やかで、個人的にもかっこいい一枚だなと思いますね。まあ、上半身はちょっと明るめにして、ボトムスで深いこうブラックだとかダークグレーとかで合わせていただくとすごくいいかなと思いますね。でニットとかってちょっとケアしづらいっていうところもあるイメージがありますが、イージーケアで洗濯でシワがつきにくいというところでノンアイロンで使えるっていうところも嬉しいですね。で吸水速乾性にも優れているので、まさにこう T シャツの上にさらりと着るにも最適な一枚かなと思うので、ぜひチェックをしていただきたいなと思います。そして向かい側、ここはですねボトムスですね。スゴラクっていうのはあんまりこれまで触れてこなかったのかな。まあ、かなりストレッチの効いたボトムスということで3つのシルエットがあると。まあ、スリムタイプだともうベーシックな大人世代にはバチッとはまるし、イージーだと少しこうゆとりもあって程よいこう今っぽさも漂う感じですね。ウエストイージーだとかなり履き心地も良さそうですね。ウエストイージーこちらか、なるほど、かなりちょっとスポーティーな印象ですね。もも周りにちょっとゆとりがありながらも膝下は結構シャープにしてあるので、スポーティーな要素はありながらも切れ見えしてくれるので、なかなかバランスが良さそうですね。実際にこちらのマネキンに着せてある状態も見てみるとですね、本当見え方としてはシャツみたいな綺麗めなものと合わせていただいてもスポーティーなんだけど、結局は腰周り隠れちゃうことが多いので、見え方は普通のこうボトムスとして綺麗に履けるので、これすごくいいですね。こういったちょっとデニムライクな素材のものもなかなか雰囲気いいので、これはほぼゴムですね。前はちゃんとこうベルトループがあってベルトしてあげてタックインしてもいい感じなんですけども、後ろはゴムになっていて、このイージータイプなんかもすごい使いやすいなと思いますね。僕はこのデニムライクな雰囲気すごくいいなと思いますね。もうアーバンスラックスね、もう皆さんお持ちだと思うので、もうすでに持ってる方はこっちのですねスゴラクシリーズもトライしてみるのがすごくいいんじゃないのかなと思っております。はい、続いてですねこっち行きましょうか。正面はこれまたシャツですね。サラサマ、僕カーディガン着てますがシャツバージョンもあるんですね。このあたりもすごいっすね。表面の光沢感だとかとろみ感が楽しめるような雰囲気で、着るだけで様になりそうですね。まあ、色もバリエーションすごくて、ちょっとベージュっぽいものからグリーン系があり、まあ、僕も大好きなこうダークグレー、ダークグレーいいな。結局このあたり手に取っちゃうんだけど、めちゃくちゃいいカラーですね。あとはこういったブルーとグリーン混ぜたような色、これも綺麗な色ですね。あとはこのストライプ系もね、僕は使い勝手いいと思うんですよね。レギュラーカラー、割と小襟のレギュラーで、でブルーベースでちょっと光沢感のあるこのストライプシャツ、すごくいい感じですね。このレギュラーがあって、あとバンドもあるんですね。バンドも結構使いやすくて、1枚で羽織物感覚だったら僕はレギュラーカラーが使いやすいと思うんですけど、バンドだと上に重ねたりできるので、そのあたりも含めて便利かなと思うので、ちょっとせっかくなんでバンドを着てみたいと思います。はい、着てみましたがいかがでしょうか。今現在 M サイズを着ていますが、ちょうどサイズ感もいいですね。肌触りがやっぱりすごくタッチが気持ちがいいんですよね。で表面も微光沢が楽しめて、この雰囲気もなかなか大人っぽくていいですね。第一ボタン開けてちょっとだけこう白 T を見せながら着てもらうといいかなと思いますね。ちょうど今こちらのマネキンがレギュラーカラー着ていて、僕がバンド着てるんですけど、だいぶ見え方が変わってくるので、このあたりはお好みで選んでいただくのもいいかなと思いますね。僕は結構この上にアウター掘ったりするのが好きだったりするので、バンドカラーも結構使いやすいかなと思ってます。なかなかこのブルーベースでストライプが細めに入ってる感じ、このあたりが結構僕は上品に見えるので、なかなかバランスがいいかなと思うので、ぜひチェックをしていただきたいなと思っております。はい、じゃあ続いてはこちらに行ってみましょうかね。リッチクリーン T シリーズということで、このあたりも名作ですよね。素材の質感すごくクリーンで、見え方もすごく美しいですね。まあ、この T シャツ今回はモックバージョンが出たということで、このあたりもね使い勝手良さそうですね。襟元がちょっと高いんですね。だけども高すぎないので、主にこうジャケットだとかセットアップのインナー何着ようか問題にバチッとはまりやすいのがこのあたりの T シャツかなと思います。ホワイトもあるし、あとはまあブラックもあります。あとこれはライトグレーぐらいなのかな。この色も本当に明るい色なんですけど、白 T にはないちょっとしたこの変化もですね楽しめるので、いい色だなと思いますね。主にジャケットの内側に使っていただきたい T シャツで、このあたりもぜひ皆さんチェックしていただきたいなと思っています。続いてこっちのゾーン行ってみましょうか。ニットがめちゃくちゃいっぱいありますね。はい、このあたりはアンチピリングニットということで、毛玉になりづらいようなニットのシリーズになってますね。もうベーシックで使いやすいデザインですね。このあたりは本当に使いやすくて、厚みで言うとですね、厚すぎず薄すぎずというところで使
使い勝手良さそうですね。これだったらもう本当にこう1枚で着ても様になるし、重ね着のベースとしても着やすいような、そういったニットの厚みになってますね。まあ、ちょっとこういったベージュとグレー混ぜたような色合いもすごくいいし、あとはライトグレーね、やっぱりこれも使いやすいですね。まあ、ネイビーでもブラックでも外に着るものは何でも合うので、このあたりもいいと思いますね。またはちょっとグリーン系のこのあたりもすごく差し色としても綺麗ですね。ちょっとモスグリーンっぽい感じで、これもなんか差し色的にはすごくいいなと思いますね。ニットもね、本当にこう手入れの面倒さとかも感じる方もいらっしゃるかなと思うんですが、毛玉になりにくいってとこで使いやすそうですね。でこっちはモックか、これ以前動画でご紹介したことがあるような気がしますね。割とこうジャストサイズなので重ね着にすごく使えそうなモック型のニット、まあ、これから先にはすごい重宝しますね。首元がちゃんとフィットしてくれるので、モックネックって着るだけですごく首元の見え方が美しいので、これもねすごくいいニットかなと思いますね。まあ、こちらにちょうどジャケットありますが、こういった具合でジャケットの内側に入れてあげる。今ネイビーのジャケットがありますが、ネイビーのジャケットに対して内側はちょっとこう明るい感じのものを入れていただいた方がバランスがいいかなと思うんですけども、まさにこういったライトグレーのニットなんかはすごく相性がいいので、こんな感じでこれも鉄板で合わせやすいですね。でこれ下セットアップのネイビーで、内側ライトグレーのモックネック、すごく雰囲気いいかなと思うので、これで一つ着こなしが完成しますね。ぜひ皆さんもトライをしていただきたいなと思っています。じゃあ奥に行きましょうかね。まだですね中間も来てないというですね、非常に広い店舗なんですが、あこの辺りもいいですね。チェックシャツですね。まあ今年はやっぱりこのオンブレチェックのシャツっていうのはもう欠かせないようなトレンドアイテムになってくるかなと思います。チェックの中でもちょっとこう大きめの柄になっていまして、にじんだような色合いが特徴なんですが、オンブレチェックのですね、こういったトレンド感を拾ったようなシャツですね。これのですねブラックグレーベースのものと秋らしいブラウンベースのもの、これもまた難しいとこですね。どっちもね結構いいんですよね。大人っぽくシャープに見せるのであればこのモノトーンベースがいいし、秋らしさってとこだとブラウンもいいんですけどね。ちょっとこれも実際に着てみたいと思います。はい、実際に着てみましたがいかがでしょうか。なんかこう古着感があって、このようなオンブレチェックってすごくいいですよね。僕ら世代だと懐かしさもあるような感じで、着ていてですねニヤニヤしちゃうところありますね。だけどもサイズ感とかはこう今っぽくですねリサイズされていて、すごくこれは使い勝手良さそうな感じですね。まあ、ブラウンベースなんですけども、割と大人っぽい雰囲気もちゃんとあるので、これは使い勝手良さそうですね。まあ、オンブレチェックがこれ価格が4,990円ということで、これぐらいで買えるのはすごく嬉しいですね。まあ、ブラウン系もすごくいいんですけども、大人の男性であればモノトーンだとまず入りやすいかなと思うので、このあたりは実際に試着をしながら季節感出るようなブラウンにするか、もしくは大人っぽくまとめるモノトーンにするのかはぜひ検討していただくといいんじゃないのかなと思っております。続いてですね、こちらに行ってみましょうか。これはなんだ、ガードテックシリーズ、マウンテンパーカーのような雰囲気ですね。これも使い勝手良さそうですね。まあ、スポーティーなフード付きのアウターではあるんですが、スポーツブランドのロゴがないのですごくクリーンに大人見えしてくれるというところで、これも使い勝手が良さそうですね。結構機能性が抜群にありそうですね。まあ、伸縮性のある素材ということでストレッチ効いていて、花粉つきづらいというところで、これ春なんかにも使えそうですね。こういったアウターなんかもすごくバランス良さそうですね。ブラックもあれば、柄が入った千鳥格子柄のものですかね、これも珍しいですね。意外とこれまでにはないようなアプローチで良さそうですし、あとはまあネイビーとか、ちょっとこのオリーブっぽさもあるようなグレーなのかな、これもすごくいい色ですね。この色かっこいいですね。ちょっと都会的でシャープな色合いなので、ちょっと羽織ってみたいと思います。はい、実際に着てみましたがいかがでしょうか。こちらで M サイズを今着ているんですが、サイズ感もちょっと今季から見直したということで少しゆとりがありますね。まあ、これぐらいだとよりこうトレンド感があって使い勝手がいいのと、あとはですね、もちろんオフで使うこともできるんですが、オンで使うこともできるようなところも想定していて、ジャケットを着た時に着丈の長さちょうど収まったりだとか、着心地の面でもちゃんと快適にできるようなサイズバランスになってるようなので、これも使いやすいですね。デザインもミニマルで、そして色ですね、このチャコールグレー、ちょっとグリーミーがかっているところが個人的には品よく見えていいなと思うので、ブラック系を持ってる方はこのチャコールとかおすすめですね。まあ、こちらでもブラックかな、着てる状態のマネキンがありますが、まあ、この色合わせがまさにこう完璧というか一番使いやすくて、内側白系のトップス T シャツですよね、カットソー入れて、ボトムスがミディアムグレー
グレーぐらいのこういったスラックスとかグレー系のパンツ合わせていただければもう間違いがない配色かなと思うので、こんな形でやっていただくといいかなと思いますね。これもなかなか使い勝手良さそうなので、ぜひトライしていただければなと思います。じゃあ続いてこっち行きましょうか。こっちもいろいろとありますね。まあスウェットですかね。触った感じがもう明らかに心地がいいですね。このあたりのスウェットシリーズですね。僕もね、このライトクッションシリーズか、いろいろと買いました。部屋着としてもですね、未だにこのあたりは何枚か持っていて、ワンマイルウェアぐらいでこうサクッと着ていただくと最高に良かったりするし、あとはアウターですね、ロング丈のコートの内側に入れて、外しのアイテムとしても使いやすいので、これはなかなか使い勝手良さそうですね。ちょっとモカっぽい色味も雰囲気あっていいですね。まあ気持ちのいい一枚なので、ぜひ皆さんチェックをしていただきたいなと思います。そして向こう岸やってきました。この辺りはですね、デニムだとかカーゴパンツみたいな男っぽいような雰囲気のものがありますね。クリーンストレッチカーゴ、これはね使い勝手めちゃくちゃいいんですよね。前回履きましたよね。でカーゴもトレンドアイテムで、まあこういった形で履いていただくといいかなと思うんですが、まあワイド感のあるシルエットではあるんです。武骨な雰囲気なんですけど、素材の質感はすごく上品なクリーミーする形なので、結構大人世代にもトライしやすいような質感かなと思います。まあ、サイドにもこういったポケットついてるんですが、そんなにこうマチがある形ではなくて、こう立体感そんなにないんですよね。そっちの方がサイドに膨れないので綺麗に見えるんですよね。実際このカーゴパンツって言っても、このサイドのポケットにガンガン物突っ込むみたいな人っていないと思うんですよね。あくまでこのディティールとして楽しんでいただきたいので、すっきり見えした方がいいかなと思うので、このあたりも嬉しいポイントですね。あとはタックもこう入っていて、このあたりも今っぽいポイントなので、ドレッシーなところも含めてちょっとこう作られてるかなという印象ですね。まあ、このオリーブの中でも結構ダークカラーのオリーブで、僕めちゃくちゃ好きな色合いですね。これもぜひ皆さんチェックをしていただきたいなと思いますね。このままの着こなし、まさにかっこいいですね。このオリーブのパンツに対してカーディガンのようなちょっときれいめなアイテムで大人っぽくまとめてあるんですが、このままぜひ皆さん真似していただくといいんじゃないのかなと思いますね。そして足元もちょっと見ていきたいなと思うんですが、これですね、見てください。ジャーマントレーナーのブラックですよ。これまたね、足元に持ってくるとなかなかバランス良さそうですね。僕も今ちょうどジャーマンのホワイト履いていますが、ブラックもシャープにまとまるし、あとまさにこちらのマネキンで使ってるようにカーゴパンツとか、あとはまあデニムもそうですよね。デニムのようなカジュアルなボトムスの下にですね、ブラック系のシューズっていうのは引き締まるのでバランスがいいなと思うんですね。履いてみるとこんな感じです。軽いですね。僕のジャーマンよりも圧倒的に軽いですね。でサイドにはこのブラウンのソール使っていて、ちょっとこう色味を変えてあるので、真っ黒に比べるとね、すごくこうカジュアル感も出てなかなかバランスがいいですね。履いた感じのですね、このクッション性ですね、このあたりもかなり反発性があって履き心地もいいので、長時間履いても楽そうな雰囲気ですね。まあとにかく軽いで、見た目もすごく上品なので、これも一足あると便利かもしれないですね。こっちのゾーン行ってみましょうかね。まあカーディガンですとかニットがいろいろと並んでますね。まあ、ざっくりと着れるようなこのあたりのカーディガンもいいですね。先ほどのカーディガンもいいんですが、ちょっと透け感があるようなカーディガンで、このあたりも T シャツ上にさらえて着るのは良さそうな感じがします。まあ、ネイビーとかもいいけども、こういったややこうブラウンっぽい色味もすごく雰囲気いいので、まあ、ぜひ皆さんトライをしていただきたいなと思っております。じゃあ奥にどんどん進んでいきましょうかね。そして向こう岸に見えてきたのがですね、ドレッシーなゾーンに来ましたが、サロンドグローバルワーク、こちら見ていただくと書いてありますね。このあたりは僕の動画を見ていただいている皆さんにとってはもう馴染み深いシリーズかなとは思うんですが、リングジャケットさんとの協業でやられているラインなんですが、この店舗にはめちゃくちゃいっぱいありますね。まあこちらのようにですね、 TR 素材を使ったジャケット、まあ、セットアップに関してはちょっとこう上品な見え方になってくるゾーンで、もうこれはまあタイドアップですよね。ネクタイ締めていただいてもすごく良さそうなシリーズになっていて、あとはこっちがですね、モーションテックっていうシリーズで、僕は TR 持ってると思うんですけど、モーションテックに関してはシルエットがちょっとシャープになっていて、素材にこうストレッチが効いてるので、よりこう動きやすいような感じですね。ボトムスにもこうセンタープレス効かせてないので、まあよりこうカジュアルな雰囲気でも着れるので、この内側に入れるものはもちろんシャツとかでもいいんですけど、まあ、こちらのゾーンで見ていただく通り、まあ、ちょっとモックネックのカットソーとか、あ
とはニットポロとかこのあたりはめちゃくちゃ相性がいいかなと思いますね。なのでそれぞれのこうシーンに応じて選んでいただけるというところで、まあ、すごく使い勝手がいいんですよね。いや僕個人的にこのオリーブがすごいかっこいいなと思います。オリーブの中でもかなり深めでグレー味を感じたり、ちょっとブラウンにも見えなくなかったり、この曖昧な色味ですね、ハンドステッチ調のねこういった部分も含めてですね、よくできていますよね。ちょっとこちらせっかくなんで僕も着てみたいなと思います。はい、ということで実際に着てみましたがいかがでしょうか。まあ、今回はですねセットアップちょっときれいめに着たかったので上下 S サイズで選んでジャストサイズにしていますが、まあ綺麗なシルエットですね。まあ僕もリングジャケットのスーツですとかジャケットコートとかいろんなものを実際に体験してきたんですが、やっぱりその雰囲気はしっかりと感じられるような一着になってますね。色味もこのオリーブがすごく良くて、僕もこうネイビーだとかグレーとかベーシックな色合いのものはすでに持ってるので、ちょっと違った雰囲気のものを持ちたいなと思ってたんですが、このダークオリーブはちゃんと違いも出ますし、かといってこう難しくなくて、内側にこうブラックのニットだとかあとはホワイト系のニットなんかで合わせていただいてもすごくバランスがいいので、これは使い勝手も良さそうですね。タイトなシルエットなんですがしっかりとストレッチ効いてるので、このあたりも含めて日常使いもしやすいんじゃないのかなと思いますね。現状ですね買えるものの中では最もコストパフォーマンスが高いスーツというのが、まあ、このグローバルワークさんとリングジャケットさんのこの協業のシリーズだと思ってるので、まあ、ぜひ改めて皆さんもチェックをしていただきたいなと思います。そしてですね今僕これ着るのにですねこの試着室を使わせていただいたんですが、これはかなり驚きの機能があったので皆さんにねちょっと思わずご紹介したいなと思ってここで撮影してるんですが、このね商品のこれボトムスかな、まあ、バーコードなんですが、これをですね商品バーコード読み取り口ってところに読ませると、ちょっと中行きましょうか。サイネージっていうんですかねがあって、スタートするとこのアイテムを使った具体的なスタイリング例が出てくるんですね。すごくないですかこれ。確かにこのアイテム単体だとどう着ればいいのかわからないって方が圧倒的に多いと思うんですけど、スタッフのコーディネート事例というところとリンクさせながら作ってくれてるのでめちゃくちゃわかりやすいですね。あと面白いのが室内の照明ですね。これ今シーン1になってますけど、シーン2になるとちょっと暖色系の明かりに変わりましたよね。確かにまあライティングによってこう服の色の見え方って変わるので、僕も店頭で試着してちょっと分かりづらいなって外に行って見に行ったりすることもあったりするぐらい、まあライティングにも左右されるんですが、このあたりも3段階で変えることができるので、新しい店舗にはいろんなテクノロジーが載せてあるなということを改めて実感しました。ぜひ皆さんこのあたりもチェックをしていただければなと思っています。はい、戻ってきましたが、まあ本当にねこうセットアップもあれば内側に着るものもたくさん充実してるんですが、僕結構単品のジャケットも好きなんですよね。なのでちょっと後ろに行ってみたいなと思うんですが、ホップサップ時のですねこういったネイビージャケットコンブレですよね。このあたりもすごくクラシックな雰囲気でかっこいいですよね。まあシングルもあるんですけども、個人的にちょっと気になってるのがこのダブルですよね。ダブルのコンブレめちゃくちゃかっこいいなと思いましたね。リングジャケットさんのダブルジャケットは結構好きで何着か買ったんですけども、これはちょっと持ってない雰囲気なので実際に着てみたいなと思います。はい、実際に着てみました。いかがでしょうか。こちらも S サイズを着ました。まあ、基本的にカジュアルな着こなしに関しては僕は M を着ることが多いんですが、ドレッシーなアイテムに関しては S サイズでジャストサイズで着るんですが、まあかっこいいっすね。このままなんかどっか行けそうですよね。ちょっとレストランとかにも行きそうな感じなんですが、先ほどのセットアップのこのボトムスオリーブですね、これ単体でも使えるんですよね。ネイビーのジャケットに対してちょっと外しでオリーブみたいな着こなしは僕もすごく好きで昔よくやっていたんですが、で内側はブラックのモックネックニットでこのまま使えるので、結構こっち側のアイテムとかもジャケットだけ生かしでボトムス変えたりだとか、デニムで合わせても結構オリーブのジャケットって使えるのでいけるし、ボトムスをこういったネイビージャケットコンブレと合わせていただくのもいいかなと思うのですごくいいっすね。なんかあまり僕金ボタンって着たことなかったんですが、実際に着るとシャレ感ありますよね。これはめちゃくちゃいいなと思いましたね。ね、このダブルになると少しこうサイズ感もこうボックス型になって、そのあたりも今っぽくていいなと思ったので、ぜひ皆さんも一度トライしていただきたいですね。まあリングジャケットさんとの協業のものは金額がねかなりお手頃なんですよ。このダブルのジャケットで確か値段が 15,990 円、ジャケットにしてはこの価格は破格だと思うのでかなりおすすめですね。まあ、ぜひ皆さんもですね気になったものは秋
の着こなしの中に取り入れていただきたいなと思います。ちなみに話は止まらなくなるんですけど、内側ですね、意外とこのデニムのシャツ合わせるのもすごいかっこいいんですよね。デニムのシャツ合わせてタイドアップするみたいな感じもいいと思うので、まあ、ブラウン系のこういったネクタイとか締めたりだとか、僕は結構ニットタイとかをデニムシャツには合わせることが多かったりするんですが、まあ、そういった形で合わせてもらうのもいいですね。まあ、実際今こちらのブラウンのセットアップの内側にデニムのシャツ使ってますけど、こういう合わせすっごい好きですね。真面目な感じではなくて、こうデニムの少しこうねアメカジ感のあるような雰囲気のものにちょっとこう綺麗なテーラーズジャケットが入ってくるっていうのはすごくバランスがいいかなと思うので、まあ、ぜひこういったデニムのシャツも外しとして皆さん使っていただくのもいいんじゃないのかなと思っています。いやー、いかがでしたでしょうか皆さん。今回はですね、グローバルワークさんの越谷レイクタウン森店の方にお邪魔させていただきまして、まあここ最近では最長となるですね撮影をさせていただきました。まあ本当に店内広くてフルラインナップに近いような品揃えだったので、見ていてテンション上がりましたね。今日も本当にね気温もちょっと落ち着いてきて、秋物が買いたいテンションになってきた頃なので、ぜひ皆さんもですねお店の方でこういった今日ご紹介した商品見ていただきたいなと思いますし、あとオンラインの方でもですね充実しているので、そちらもチェックをしていただきたいなと思います。個人的にはねどれが良かったかな、やっぱりサロンドグローバルワークのこの品揃えの良さはめちゃくちゃ驚いたところがありますね。あとはチェックシャツだとか、まあアーバンシャツだとかカーゴもあったし、そのあたりも含めてねぜひ皆さんチェックをしていただければなと思います。また季節ごとにねこちらのグローバルワークさんの店舗にはお邪魔したいなと思っていますので、ぜひ今後の動画も楽しみにしていただければなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。